ここの動物園の檻っていくつかの種類があるんだ。動物園では珍しいことではないけど、三角とか四角の檻が並んでる。しかも丸くなってか、どっかで見たことがあるぞ。動物の檻の上にも電球がつけてあるんだ。夜間作業のための照明とは思えないし、お客のためでもない。となると何か意味があるに違いない。上から見ると三角や四角の檻が並んでいる。檻の種類はいくつかあるんだな。昼間はおそらく木の陰になったりして上から見てもわからなかっただろう。だが夜間檻の上の電球がついていれば光を追ってその形を確認できる。しかし檻には電球なんてついてやしなかった。この図形の配置、どこかで。そうか、このカードの絵は観覧車の形じゃなく、ファミリーパーク内の檻や建物の配置を示したものだったんだ。そういうことなら、本当の隠し場所はここから見えるはずだ。そういうことなら、本当の隠し場所はここから見えるはずだ。ここは推理が必要だな。ライオン像は移転作業中だ。この動物園のどこかに移転を待つライオン像があるはずだ。ユウヤ君を誘拐した奴らから聞いた情報では、受け渡し場所はアスレチック広場で、時間は午後8時だったな。上から見る檻の配置は今とは違って見えるんだ。そしてカードの絵は現在の檻や建物の配置を示すものだった。この2つの違いが生み出すもの、それが本当の隠し場所に違いない。せり出した土手からタイヤを転がせば、俺たち子供でもタイヤに勢いをつけることができるはずだ。そしてそれを奴らにぶつければ、午後5時に東の方向から観覧車を見て分かったのは檻の配置だ。ライオン上から見る檻の配置、観覧車の見方。午後5時に東の方向から観覧車を見ろ。それを実行することで分かるのは檻の配置。午後5時になると檻の形とともに浮かび上がるイルミネーションでな。だがもう一つ浮かび上がるものがあった。それこそこのカードが示している昔の檻の配置だ。
ここから見える景色と照らし合わせてみると、電球のついている場所が、よし、あるぞ。そして、ハートのキングのカードに書かれたライオンは、移転されていないライオン像のこと。そして加えていた鍵こそが、コインロッカーの鍵だったんだ。だとすると、鍵の隠し場所はあそこしかない。さすが少年探偵団だぜ、おめえら。え？わかったんだよ、本当の隠し場所が。今はここを調べる必要。今はここを。これは元ライオンの檻みたいですね。ここがそうなんですか？ライオンの檻は正しかったのね。ただ、新しいのじゃなかったんだ。肝心の鍵はどこなんだよ？ここだよ。ほらな。すごい！どうしてわかったの？答えはハートのキングのカードさ。ほら、ライオンが鍵をくわえてるだろ。なるほど。ここにはもうライオンはいない。いるのは百獣の王の像だけさ。配電所に来た。鍵がかかってる。今はここ。よし、あったぞ。やったー！
これアトラクション施設の閉園を告げる音楽ですよ。やべえ、もう時間がねえぞ。受け渡しの場所は分かってるんですか？ああ、大丈夫だ。でも、あの人たちに会いに行って大丈夫なの？そこんとこも計算済みさ。おめえらの協力があればな。はっ？場所はアスレチック広場だ。あいつらが協力してくれるなら、奴らを一網打尽にできるぞ。ここで得た手がかりをもとに推理するか。よし、準備だ。オー！約束のものを持ってきた。ユーヤは返してもらうぞ。パンドラどこにいる？おとなしく出てこい。素直に出て行って、いきなりズドンはごめんじゃからな。用心深いやつだぜ。まあいいだろう。要は物さえ手に入ればな、ちゃんと持ってきてるんだろうな。これだな、お前らが欲しがっているものは。なんだ、こそこそしやがって。まあ物が本物なら用はねえが。おい、物を取ってこい。本物か確かめるんだ。まったく、コントロールの悪いやつだな。拾うのか、それを。当たり前じゃねえか。何言ってんだ。そうか、拾っちまったか。せーの！やっぱこのコーヒーは返すぜ。受け取れよ！はしゃぎすぎだぜ。その後、駆けつけたメグレ警部たちによって黒蛇団の男たちは逮捕された。ローテジナ氏、パンドラこと茂木幸三郎老人は幸いにも一命を取り留め、誘拐されていた孫のユウヤ君も無事保護された。データファイルも警察に押収され、事件は一件落着。ローテジナ氏は万が一のために定期的にファイルの隠し場所を変えていたらしい。データを処分しなかったのは、今回のように組織の手が伸びた時取引材料にするつもりだったからだろう。
せめてもの救いは、雄也君には祖父が偽札の技術者だったのを知られなかったこと。そして希代の天才偽札技術者パンドラは容体が回復してから逮捕されるのだった。よかったですね。おじいさんも助かったみたいだし、悪い人たちも無事捕まったし、今日は少年探偵団大活躍だったぜ。ああ、本当によく頑張ったぜ。当然ですよ。だって私たち少年探偵団だもん。ねえ、ところでみんな何か忘れてない？いつまで経っても誰も帰ってこんから、わし一人でパンダをじっくり堪能させてもらったぞ。可愛かったな、わしみたいにコロッコロして。パンダグッズも店の隅から隅までチェックしてコンプリートしちゃったもんね。大満足じゃ。博士ばっかりする。それよりアイ君から聞いてびっくりしたぞ。誘拐事件だったらしいの。みんな無事で何よりじゃ。俺たち大活躍だったんだぜ。そうですよ、もうほんとすごかったんですから。まあまあ、お前さんたちの活躍は食事でもしながらゆっくり聞いてやるから。わーい、やったー。俺うな重。よしよし、うな重でも何でも好きなのを食べなさい。わしからのご褒美だ。はい。でもパンダグッズはやらんよ。デザートは何がいいかの。うれ、バナナパフェ。私グリーンアラモード。僕はホットケーキ。でもパンダグッズはやらんよ。今回の探偵度だ。よし、やったぜ。セーブするかい？ちょっと待っててくれ。セーブするぜ。終わったぜ。名探偵コナン。じゃ、行こう。どのストーリーをやる？